チャンネル。毎度、ご視聴ありがとうございます。赤空です。今回の動画は、以前に仕込んだ隠蔽配管現場の工程が進み、壁、天井もできて、クロスも貼り終わったってことで、ルームエアコンを取り付けに来ました。配管を仕込んで、下地ができた段階で、このように動画に残しておくと、躊躇なく取り付けができるので、おすすめです。最近、すぐ忘れちゃうので、動画や画像の保存は必須作業です。施工する前に、先ほどの動画を確認して、冷媒の位置は、天井面から 300mm で、ドレンは、冷媒より 650mm 右で、高さは 50mm 下なので、印をつけて開放します。